新川は北海道札幌市及び小樽市を流れ日本海に注ぐ二級河川で新川水系の本流である。明治時代に作られた人工河川で川口部を除き川筋は直線上である。北海道札幌市西区八県十条付近の琴二川と琴二八寒川の合流点から下流が新川である。札幌市西区と北区、ついでていねと、 北区の境界を構成し、川口付近の小樽支線箱3丁目と4丁目の境の大浜海岸で石狩湾へ注ぐ。この途中で南西の山から流れ出る中小の河川を合わせていく。札幌市部分では川の両岸を新川2が並行しており、北区、手稲区側には全長1 0 5キロメートルに及ぶ桜並木が住民の手によって植樹されている。 この桜並木は地元ではしばしば日本一の桜並木と紹介されることがあるが実際に日本一の長さかどうかは定かではない流域は海に近い最下流部を除きすべて住宅地となっている1930年の札幌市街図市域北部に琴谷川や作手琴谷川の水を集める新川が伺える石狩川の排水の影響によって 反乱を繰り返していた、かつてのとに川やハッサム川などの流域の治水と、周辺湿地の排水、そして周運などを目的として1886年から1887年に、かけて小谷川、小樽内川大排水として改作された。改作工事には、タコが用いられたという証言もある。新しく改作された川には、それ以前から、 札幌の市街地を流れていた複数の自然小川が流れ込んだ。もともと札幌市は豊平川が形成した広大な扇状地の上に築かれた町で扇状地の末端にあたる北一条通りから函館本線のあたりにはアイヌ語で目と呼ばれる泉が豊富な水を吐き小川の源となっていた。明治時代には秋に鮭が上って散乱するほどの豊かな水量を 誇っていたが、20世紀に入ると、次第に水が汚れて、魚が住まなくなり、1950年頃には、地下水位の低下によって、泉は枯れ、川もなくなった。以下、現在の地名に沿って、これら消化線を説明する。一つ目は、北海道大学植物園内の泉の湧水、ピクメを水源とし、北海道大学札幌キャンパスの西の境界線を、 なぞって北西に流れ、現在の新川に流れ込む川である。アイヌ語では、チェウンペ、または、セロンペと呼ばれていた。この川は後に直線化され、昭和期には、草園新川の名で呼ばれるようになった。この草園新川の支流として創生川の上流部で、あるかも川から分かれて、札幌市街を南から北に流れ、北海道町旧本庁舎の敷地の東と北を、 縁取る川があり、明治期にはこちらの川が新川の名で呼ばれていた。川岸には柳が植えてあったという。この新川は明治後期には枯渇した。もう一つは作久市琴に川で植物園の一部ック北にある邸宅、伊藤邸に湧く泉を起点として北に流れ、快楽園に湧く泉池の水を合わせて北海道大学のキャンパス内を通った。 海楽園の池は、アイヌ語で、野の傍らの戦地を意味する、ヌサメといった。三つ目は、北海道知事交換の泉、菊目から流れ出る小川であった。アイヌ文化記にはこの川が、ことニで、現在のことニ川は、ケネウペット呼ばれていた。なお、札幌市内の地名、ことニが指し示していた地域は、現在のことニ駅周辺ではなく、本来は、現在の札幌市中央区。 札幌駅周辺から北海道大学キャンパスにかけての地域だった。地名古源はアイヌ語のコネイで豊平川扇状地の末端から泉川き出すくぼ地の様を表していたのである。さて、新川の改作により洪水被害が集中していた札幌北端のバラと地域の石狩川へ合流する複数の川のうち西部の琴谷川とハッサム川の流れは分断され、 上流部の流れが西方向の石狩湾に向けられた。これにより札幌北部の洪水被害は軽減されたが、今度は進化は遅いが洪水の常習地となり、排水が困難になった。そのまま長らくの間放置されていたが、後に河川改修を重ねて徐々に農地、住宅地に適する土地に変わっていった。第一 新川橋にある新川の河川標識下流より記載。ありがとうございます。